その声と生きてたんだよ、その楽しさなの。僕たちは生きてたんだよ。その時は何があったかわかんないけど、僕がおなかにいると気づいた。その時の流れ、ひらめく音、ひらめく声が聞こえる。その海の中、その海から声が聞こえる。僕たちの、僕たちの綺麗さを忘れるってなんだよ。生きてたんだよ、僕たちの悲しさを。もう一生いるからって舐めてんのかな。生きててね、楽しいんだよ。辛い時があるけど、でも我慢するのはすがらないね。月が起こってもいい、でも気に怒らない時は怒らないでね。その音に混ざって、僕たちと一緒にいてね。